どう出るべきか。向かおう。俺が相手だ。行くぞ。出陣士、私に任せてくだ。どうしましょうか。全力で答えよう。どう出るべきか。向かおう。考えるんだ。よし。好きにはさせない。強くなるのだ。私は感じるよ。褒めても強くなったの。積み重ねよう。さて、向かおう。俺が相手だ。まあこんなもんだろ。やったぞ。どう出るべきか。ここは危険だ。さあ来い。コルニア王家の血が騒ぐ。褒めても何も出ねえぞ。さて、行くぞ。俺が相手だ。この力早く試したいね。ああ、急速だったろ。ここは抑えた。好きにはさせない。もっと強くならねば。どこまで強くなるのだ。私は、私いいでしょ。褒めても何も出ねえぞ。勝利を積み重ねよう。さあ行くか。了解。お役に立てるよう頑張ります。元気が湧いてきました。相手になろう。頼む。考えるんだ。さて、覚悟する。この力で敵を制してみせよう。当然の結果だ。私が行こう。任せておけ。ここが目的地だな。私の勝ちだ。強くなろう。強くなったかも。どう出るべきか。よし、さあ来い。まあこんなもんだろ。さて、制圧した。考えるんだ。いや、この調子で行こう。お役に立てますね。もう悪くはないかしら。私が行こう。
気にはさせない。コルニア王家の血が騒ぐ。これからも期待しててね。褒めても何も出ねえぞ。やったぞ。さて、ここは抑えた。どう出るべきか。よし、俺が相手だ。私の勝ちだ。敵を制してみせよう。体が軽くなったみたい。さあ来い。感じるよ、まあ、強くなったの。勝利を積み重ねよう。さて向かおう。指示を頼む。さあ行くか。俺が相手だ。どこまで強くなるのでしょう。私は考えるんだ。さて、よし、どう出るべきか。行くぞ。さて到着した。どう出るべきか考えるんだ。全力で答えよう。さて向かおう。好きにはさせない。コルニア王家の血が騒ぐ。これからも期待しててね。この力早く試したいね。褒めても何も出ねえぞ。やったぞ。
やれるぜ。見事、我、思考を極めつ我が剣。いざ、地獄の鬼と相まみ。ありがとう。おかげで、ああ、全身の肉が痛。あんたらやってくれたね。クソジジイめ。どういうことだ。別人のようだ。身内の恥なんだが、あれはあたいのご先祖さ。大層な剣豪。むちゃくちゃ強かったな。強すぎたのさ。強すぎて誰一人ジジイはいろんな女幼子に容赦もせず鍛えすぎて殺し子を産んでは死なされ才なしと見れば容赦なく捨てられる日が触れた女もいたそうだ。ひどい話だろ。だが女たちは復讐しジジイは肺を患いさらに男子を授からなくなった。肺患いは死に至る病だよな。ところが追い詰められたジジイは子孫代々の体に宿り剣を極め続けようとしたのさ。ゼノイラの術と似たようなものだ。ゼノイラ。ただあたいの先祖。とにかく呪われたし第四ができちまったな。いいのか。目的は果たしちまったしね。あんたなら闘技場の王者が加わるのは心強い。歓迎する。なあ、なんだ。そのこの体だろ。ご飯たくさん作りますね。
陣します。やるか。分かった。やられる覚悟はできてるか。時間だぜ。恨みっこなしだぜ。いいぜ。あっ、早く切り上げたい。倒したよ。どうしよう。移動するよ。やれって言うなら。お役に立てるよう頑張ります。目標確認。無駄だよ。なんとかなった。こんな傷は慣れっこだ。すぐ行く。着いたぜ。負けませんよ。勝利にまた近づいたわ。ご褒美あげちゃいます。どうしよう。わかった。やれって言うなら行くよ。戦うしかないよね。休みたいよ。何すればいいの。やれって言うなら。わかったよ。逃げ出したいよ。やってみるよ。厳しいね。追い打ちだよ。続くよ。逃げんなよ。しんど。こうするぜ。そこだ。逃げんなよ。おっと。しんど。これだ。止めた。厳しい。追い打ちだよ。追い打ちだ。頑張ってくださいね。集中するんだ。楽にしてあげる。厳しいね。しんど。ぶち抜け。はずくしんど。貫く。はあ、おまじないだよ。じっとしてて。小賢しい。厳しいね。ぶち抜け。どうしましょうか。分かった。こんな傷は慣れっこだ。ちょっと痛えな。ああ、こんな傷は慣れっこだ。分かった。任せてください。空から向かいます。深手を追っちまって。
こんな傷は慣れっこだ。どうしよう、やれって言うなら。ここが目標地点です。どうしましょうか。一度撤退し、やってやる。作戦時間が半分を切った。引き締めていこう。深手を折っちまった。ああ、ついたよ。抑えたぞ。こんな傷は慣れっこだ。深手を折っちまった。分かった、一瞬で終わりにしてやる。報いを受ける時間だぜ。取るに足らねえやつだったな。していってね。ま、俺に任せておけ。
団長！団長！アレインが、また解放軍が来てます。いつここをせ…またあいつらか。団長、どうします？これだけの城塞都市、手放すのは惜しい。せっかく手に入れた俺らの根城だ。正直、みんなほ…どうやら…団長が戦ってんなら…俺ら、イバネズミ団に拾わ…やりますか。連中に教えてやろう。すぐ行く。考えるんだ。行くぞ。何すればいいの？ここは危険だ。やられるか。俺が相手だ。やったぞ。さあ来い。まだ伸びしろがあったようです。勝利を積み重ねよう。よし、俺の番だ。ああ、どうしよう。分かったよ。好きにはさせない。やったぞ。ここは抑えた。で、どう動く？やれって言うなら行くよ。俺が相手だ。やるか。すぐ行く。どう出るべきか。行くぞ。さあ来い。たかが盗賊の頭と侮っては。言われるまでもないさ。目を。さあ行こう。あなたなら大丈夫よ。ここで決める。無駄だ。力を。反撃だぜ。元気を出さないと。ここまでか。歯向かう者は。しまった。終わりだ。あったまってきたね。これは覚悟しろ。平気だぜ。このまま行こう。よし。部下は助けてくれ。殿下！どうか、か、
イワネズミ団は確かに盗賊団ですが、弱者から奪うことはありません。ブリスとか言ったな。どうだろう、解放軍に入らないか。断る。お前も所詮は貴族だろう。俺ら庶民からは奪うだけ。そんな奴の手伝い。団長、殿下がパレビア島を出た時は6人、たったの6人だったそうです。そこから数々の戦いを経て仲間を増やし、解放イワネズミ団も同じでしょ。同じ苦労されている殿下は。だがなニーナ、弱者が強者になった、その時こ築き上げたものを奪われないかと疑心暗鬼から、狡猾にも残ならば。ブリス、俺を監視するがいい。俺に王たる資格なしと見れば、その槍で俺を刺せ。ほう応戦はさせてもらうがな。ガレリウスを倒し世を平和にするには、多様なこの乱世をここまで生き延びてきたしぶといネズミの力を俺にか。分かった。俺は解放軍に入ろう。だがで皆放浪生活で疲れ果てているからな。承知した。ここの統治にもアレインデカあり。ゆっくりしていってね。
よ。出陣時お役に立てるよ。がどうしましょうか。何すればいいの。分かったよ。よし行こう。俺が相手だ。勝利を積み重ねよう。さあ来い。さて、お役に立てるよ。頑張ります。戦うしかないよね。私もまだまだいけそうだ。やるって言うなら移動するよ。どうしましょうか。行きます。どう出るべきか。よし、好きにはさせない。この子も気、俺が相手だ。足手まといにはなりませんよ。やったぞ。立て直しを考えよう。行くぞ。勝機を見出さなければ。負けませんよ。私たち息ぴったりでしょ。私に任せてください。空から向かいます。立て直しを考えよう。向かおう。ここだな。さあ来い。早く切り上げたい。やっと終わった。どうしよう。お役に立てるよ。頑張ります。行きます。勝機を見出さなければ。行くぞ。立て直しを考えよう。よし、好きにはさせない。やったぞ。頑張ったんだ。なんか買ってくれたら嬉しいな。はい、ま、ゆっくりしていってね。ま、よし、引き受けよう。Thank you.
逃すな。先手を打つ。力を。ここは俺が切り捨てる。回復するわ。頑張って。はあ、続けて。さあ頑張りましょう。やらせるか。行くぞ。よし。踊ってみせて。まずい。期待してるわ。これは止まれ。力の見せ所だ。頑張って。まだこんなのはどうだ。はい、こんなところで。行こう。機を逃すな。やっちゃって。やらせるか。切り捨てる。頼むよ。はあ、おい、ゆうちゃん。それでもないね。私に任せな。ここは俺がここで決める。しゃあございな。邪魔だよ。そりゃやるしかない。頼むよ。力。いや、行くぞ。期待してるわ。ぶち抜け。頑張って。だ、そりゃ。負ける気がしないね。これぐらい。もういいよ。手加減しないよ。これでどう。
よし、行こう。私が出るわ。指示をくれるかい？任せと。考えるんだ。行くぞ。覚悟しなさい。勝利したわ。行くよ。さあ来い。勝利を積み重ねよう。どう出るべきか。向かおう。好きにはさせない。よし。ブル力と権威の象徴。かつてこの地を開拓した我が元素のように、人間こそがこの地。野蛮で汚らわしい獣エルモールよ。当然で。ライマー様、ご報告です。反乱軍がこの城塞この石と強化の。
るっていうなら。出撃するぞ。出陣します。私に任せてください。ちょっと早くできるかな。私が行こう。ひとっ飛びだ。何すればいいの。行くよ。どうしましょうか。空から向かいます。何か落ちてましたよ。押し切れるでしょう。無駄だよ。いい感じじゃん。なんとかなった。どうしよう。私に任せてください。お役に立てるよう頑張ります。目標確認。どうしましょうか。一度撤退します。よし行こう。さあ来い。まだ伸びしろがあったようです。覚悟しろ。強くなったかも。当然の結果だ。考えるんだ。次の指示を。好きにはさせない。勝利を積み重ねよう。さて、どう出るべきか。さて、どう出るべきか考えるんだ。全力で答えよう。さて、よし、俺が相手だ。もっと強くならねば。よし、好きにはさせない。反乱軍の誤差が実にくだらん。これでどうです。ああ、強化するわ。ディア、応援してるわ。皆に加護。ディア、まだまだ。重い。風にまかれなさい。後に続くぞ。やけし、研ぎ澄ます。痛かったわね。はっ、逃げんな。行くぞ。体に刻め。終わりだ。どれもの、このやってやるよ。どけて。おれ見せてやる。くそ。足でまといにはなりませんよ。やったぞ。
その石を返しなさい。それは獣人を導く王の悪。この石は獣人を制御する。以前強化したモラードを、もしペンダントにはまっている宝石が、その石が獣人を。そうだ、獣人に与えた命令を強制的に。それが石が王の証と称されていたのは、その力が。王が石を持つのではなく、で、ねえ、愚かな獣よりも。その口を永遠に閉ざしてやりたい。お前が行くのは死の国じゃ。あとは老婆の相手にさえ。少子モラー、危ないはったりか。していってね。ありがとう。ま、分かった。守っておくよ。できるかな、やれって言うなら。どうしましょうか。何すればいいの。移動するよ。お役に立てるよ。行きます。勝てる気がしない。この子も緊張しています。行こう。俺が相手だ。よし、考えるんだ。
行くぞ。どう出るべきか。さて、必要だな。よし、好きにはさせない。やったぞ。立て直しを考えよう。向かおう。俺が相手だ。好きにはさせない。よし、って言ってね。へいへい、任せてくんな。船のご用意を。大たる閣下の術があれば、首都にいる反抗勢力などと。そうか、首都にいる獣人どもをまとめそれ、バストリアスブルーを用いた強化戦闘でその効果が実証された今、その術と石はあり。なんだと。獣に王は務まらぬなどと。ざれ、下等な人間ごときが。この地で王にふさわしい者は我ら。貴様。さあ、船出の時間だ。だ、なっ、うん、これは。ダメ。一体何があったんだ。しかもバストリア何者かに。そういえばライマンとのたっそのやり傷、先へ進めばわかるだろう。出撃するぞ。出陣し、
私に任せてください。期待しないでよ。やれって言うなら。分かったよ。指示を頼む。了解。お役に立てるよう頑張ります。一度撤退します。よし。ここは危険みたい。考えるんだ。よし。さて行くぞ。ここだな。さあ来い。やったぞ。なんか使えそうだね。さあ行くか。ああ、この場から退去だ。狙われて。どうしよう。移動するよ。ここ待機しとくね。やれって言うなら。分かったよ。私が行こう。任せておけ。着いたよ。好きにはさせない。まだ伸びしろがあったようです。どう出るべきか。どうしよう。指示を頼む。ひとっ飛びだ。何すればいいの？行くよ。無駄だよ。さて。考えるんだ。どう出るべきか。向かおう。やれって言うなら。分かっ、何すればいいの？行くよ。俺が相手だ。やったぞ。次は何？考えるんだ。よし。ここは危険みたい。ネズミ族とあなた、まとめて相手してやる。さて、考えるんだ。よくないぞ。どう出るべきか。向かおう。好きにはさせない。動きを縛ります。ここだ。元気を出さないと。さあ、お前、そりゃ体が。あなたなら大丈夫よ。耐えてください。行くぞ。まだまだ。頼みます。邪魔だよ。風の精霊よ。進みましょう。決めてやる。見せてやる。こんなのはどうだ。踏み切ります。しまった。
ネズミ族とは思えぬその肉体、いかにして。お前たちも見ただろう。俺は術の実験体としてバルトロ様に。しかし成功したのは俺だけだった。他は見だから。バストリアスブルーで。そういうこと。それらが記された文だが、まあいい夢を見れたぜ。ちっぽけなネズミ族の俺がひとときでも大将に作りたかったんだ。国こそこそ這い回ることなく。自由への思いは皆同じ。卑劣な手段でなく。船にある文献。二度とこんなこと。バストリアスブルーと強化の術。それを処分すればここでの戦い。ええ、ですが確認したと。バストリアスブルーには獣人を操る人を人ならざる者とする転生の。転生？古文書にはこう書かれています。人ならざる者、すなわち獣人へと変え。それ。待って、転生どういうこと？人が獣人になるってこと？ああ。モロ今こそ話すべきだろう。俺が人間で。あれは8年前。俺はもともとゼノエラ軍の兵士だ。そこでの戦いは凄惨を極めた。ゼノエラ軍の取った暴挙が獅子族の逆鱗に触れたからだ。それは王の幼い娘を人質に降伏を迫るという。俺はその非道な行いを許せず軍を抜けて獅子。しかし激戦の末に娘を救出するも、最後に死の間際獅子王の掲げた石が青く輝いて見えたのが。気がついた時にはもう。バストリアスブルーにそんな力があったと。ああ。だがおかげでこうしてみな。モラード。ラモーラ、俺からも人や獣人の命が。わかりました。それ。ありがとう。ユニフィーか。どこか遠いところへ行こうと思う。どうして。俺という存在が。あまり。もともとゼノイラ兵。いや、結果的に皆を騙すことに。だからこれはけじめなのだ。バカ、そんなこと。私にとって大事な。いない方がいいなんて。ユニフィー。それにね、モラードの話を聞き、私のペンダントにハマってる。あ、これがバストリアスブルーで、このペンダントはもともと獅子王の娘。それを。石の力で獣人になるならその逆があっても変じゃないよね。だから石。俺は。当たり前じゃん、これからもずっと。ありがとうユニフィバストリアスの要所を奪還し、敵勢力の弱体化に成功しました。こちらが現在の勢力図です。次はどこへ。アレイン、ちょっと。教皇、お父様のこと。少し遠いけどアルビオンへ向かってくれないか。バストリアスからアルビオン行きの船が出ていたはずだ。港町デボルピルス。
頑張ったんだ。なんか買ってくれたら嬉しいな。ありがとう。また来て。ゆっくりしていってね。ネズミ一匹入れないぜ。